スライダーじゃん。こういうタイプなの？短いけど。お忙しいよ。いいのかな。
団体そうなんだ。840メートルです。に渡る。こんな感じなのかな。別にその夢の中ではなくなってて久しぶりっていう感じじゃなくて、お弁当とかもさ出てくるようにして。楽しい、なんか冒険降りてるって感じ。冒険してる感じ。
時58分、ゴールは183メートル、ゴールは125メートルです。ことがありす。